Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 8, Survey of Japanese Literature. Life and Literature of Hori Tatsuo. UGC EPG Pathshalae Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu Kano Unita Sachidanand to Mohoshimasu. Paper 8. Nihon Bungaku no Nagare. Sengo kara heisei made. Hori Tatsuo no Shougai to Bungaku no Nagare. 学習目的。本モジュールでは堀達夫の生涯と作品を通して作家の文学の理解を深めることを目的としています。学習ポイントは以下の通りであります。堀達夫の生涯について知ること。堀達夫の有名な作品について理解を深めること。まず、キーワードを読みましょう。詩小説、ロマン主義、聖家族、美しい村、風たちの。はじめに、堀達夫は昭和時代の有名な小説家で、三島由紀夫によると、独創的なスタイル、文体を作った作家であります。フランス文学から大きな影響を受け、詩小説の時代にロマン主義の文体を使ってフィクションを描いた作家であります。それに自分の経験のもとにさまざまな作品を書き、今も愛読されます。聖家族や風たちのは代表作であります。本校ではまず堀達夫の生涯をたどり、作家の作品に影響を与えた人物と状況を調べます。それから堀達夫の独特な書き方について検討します。それから代表的な作品、聖家族と風たちのについて学びます。まず、堀達夫の生涯について勉強しましょう。堀達夫は1904年に父の堀浜幸助と母の西村四季の長男として東京で生まれました。幼い時に母が堀家、堀の家を出ることになります。上条松吉という人と再婚します。堀達夫は養父に自分の子供のように育てられたのであります。1923年の夏、堀は軽井沢を初めて訪れ、後で彼の文学の故郷になりました。同じ年の9月1日に関東大震災で母が亡くなります。堀は大きな衝撃を受けました。そして肺の病気にかかってしまうのです。1929年になると、堀は東京帝国大学国文科を卒業しました。肺の病気に苦しみながら、堀は聖家族、風たちのなどという名作を発表しましたが、
1953年に市の追い分けの自宅で死去しました。こんなものが堀達に与えた影響を見ましょう。堀達夫は東京大学に勉強していた頃、芥川龍之介に師事し、小説家になることを決めました。芥川は堀の人生と文学活躍に最も大きな影響を与えたのであります。そしてフランスのコクト・ラディゲ、プルーストやドイツのリ・ルケからも多くの影響を受けました。芥川の自殺に大きな衝撃を受け、名作の聖家族に自分と芥川を描写します。堀は肺病で一生苦しみ、サナトリアムにいる婚約者の矢野綾子との経験や悲しみを美しい村や風立ちぬで語りました。さらに日本古典からも影響を受け、かげろ日記やあれの発表をしました。主な作品を見ましょう。風立ちぬは1938年に書かれた長編小説であります。この作品は堀達夫のサナトリアムでの体験をもとに筆筆され、堀の代表作品になります。序曲、春風立ちぬ、冬死の影の谷の合唱からなるのであります。主人公の私は婚約者の接合の看護のため、八ヶ岳山麓にあるサナトリアムで彼女と一緒に暮らします。接合は結核にかかっています。美しい自然に囲まれ、私は重病にかかった接合の死を覚悟をしており、死を超越して生きる意味を問います。接合の死後、彼は二人が出会った場所、K村で彼女の魂に向かって痛切に呼びかけます。この作品の解説を見ましょう。この話の私は明らかに堀達をモデルとしており、節子は矢野綾子であります。彼女も同じ始末でした。砂のような雲が空をさらさら流れていました。その時不意にどこからともなく風が立った。私たちの頭の上では木の葉の間からちらっと覗いている藍色が伸びたり縮んだりした。それとほとんど同時に草むらの中に何か叙述されているように風立ちぬに景色が美しく描写されています。この理由で本作品は高く評判を受けており、宮下などによると、風立ちぬは情景描写の素晴らしさが一役を買っていると書いています。重い病気にかかっている節子の物語は悲劇的のはずですが、悲壮さや感傷の様子よりも明るい感覚を表しています。そして本作品に現れる時の流れについて、丸岡明は風立ちぬが私たちにもたらした最も大きな驚きは、風のように去っていく時の流れを
見事に文字に刻み上げて人間の実態をその流れのうちに捉えて示してくれたことでありますと評します。聖家族。聖家族は1932年に刊行された短編小説であります。これは横光一の機械と並び昭和初期を代表する心理小説の一つとして知られています。聖家族は20歳のゴのヘンリーの話であります。死のクキが突然死んで、話は死のお葬式から展開します。彼はそこで会った死の愛人の佐伯夫人と再会します。死があたかも一つの季節を開いたかのようだった。ヘンリーは佐伯夫人とその娘の絹子と親しくなります。彼女は二人ともダイヤモンドのように心が硬質であります。ヘンリーは絹子に対して愛を感じますが、彼女の硬質な心に気づけられる恐れを感じ、彼女らから遠ざかります。そして、カジノで会った踊り子と付き合い始めます。一方、絹子もヘンリーに愛を感じ始めますが、踊り子と一緒にいるヘンリーを見て嫉妬します。それからヘンリーは自分の人生を整理するために旅に出、海辺の街を歩きながら、死んだクキが自分の裏側に絶えず生きていて、未だに自分を力強く支配していることに気づきました。そして彼は死を意識して生への新しい道へ歩むことになります。ヘンリーが旅に出た後、絹子が病気になりました。ある日、ヘンリーのはがきが届いて、彼が死ぬのではないかと絹子が母に聞いたら、自分が昔あの人を愛していたように愛している。そんなことはないことよ。それはあの方にはクキさんがついていなさるかもしれないわ。けれども、そのために帰ってあの方は救われるのじゃなくて、と佐伯夫人が言いました。それに対して絹子がだんだんとフルワークの中で聖母を見上げている幼児のそれに似ていくように佐伯夫人を見上げました。この作品の解説を見ましょう。本作品では堀達夫は芥川の死や愛人の片山房子との体験をラディゲイや黒糖のフランス心理小説から学んだの心理分析の手法を通して描いたのであります。中村真一郎はどのようにその文学と生活との関係を死と異なった方法によって勝利すれば芥川の難波の傍らを無事にすり抜けて先に進んでいくことができるかという昭和初期の問題の答案として聖家族を挙げています。美しい村。美しい村は1934年に書かれた中編小説であります。6月の初めに私は慶村という高原の避暑地にやってきました。この土地で初めて知り合いになったある女友達との最近の悲しい別離で苦しみ村を歩き回って毎日を送っています。自分がそのどんな隅々までもよく知っているはずだった村はどこへ行っても何者かが抱えられ荷物が欠けているように感じる。正夏が近づくとともに今まで最近
私を苦しめていた恋愛事件について小説を書こうと思っていた私は、この意欲が薄れ、目の前の美しい村を背景に牧歌的な作品を書きたいという気持ちに変化します。つまり、私の暗い半身は明るい半身へと転向します。夏になると、ある日突然、一輪ひまわりが咲き、でも出したかのように、なんだか思いがけないようなものが眩しいほど火にキラキラと輝き出したように感じられます。それは一人の背が高くて痩せ着の少女だった。私と彼女が知り合いになり、私は毎日彼女と一緒に村の道を散歩するようになる。彼はそばにいる彼女のことでいっぱいになってしまっています。と感じ、過去の悲しい体験から回復します。解説に入りましょう。他の作品と同じように美しい村にも自然描写がいくつか見られます。私が散歩した道から見えた様々な景色や野原が美しく描かれています。宿屋の裏の山道などへ散歩に行くと、1日ごとにそこいらをうずめている落葉の量が増える一方で、それらの落葉の間からは時々不気味な色をしたキノコがちらりと覗いていたり、あるいはそのなんとか上を赤原、なんだか人を馬鹿にしたような小鳥です。三島由紀夫によると、美しい村は人物が自然の影にちょうど赤い木の実が村の影にするように見え隠れしている不思議な小説で、堀立の目から見た精緻な人工的な自然がこの小説の音楽的主題であります。結論。堀立の文学は詩をもとにして愛と死の文学を描きます。死と愛で探検するロマンの文学でもあります。死を超越して生きる意味を問います。自然描写がいくつか見られます。芥川は堀の人生と文学活躍に最も大きな影響を与えたのが見えます。そしてフランスのコクト・ラディゲ、プルーストやドイツのリルケからも多くの影響を受けています。以上です。